どうもこんばんは、ゆうきんです。本日はうちの柴犬りきちゃんの寝る前の映像を撮りたいと思います。ちょっと隣でゆうきんの父が寝ていびきがうるさいですけど気にしないでください。それでは、りきちゃんのとこ行ってみたいと思います。ゲージの中に入ってます。りきちゃん、りきちゃん、りきちゃん、こんな感じです。りきちゃんおやすみ。なんだいりきちゃん。よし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 、おとなしいね。いいね。いいよ。よし、ちょっとカメラをここに置いて自然の状態を撮りたいと思います。どうこうか動けねえな。ちょっとなかなか自分が目の前で撮っているので見えませんね。なんかないかな。